どうしてもテニプリのキャラと付き合いたい夢主の皆様、こんばんは。どうも、オタクくんです。突然ですが、皆様は可愛い女の子や綺麗なお姉さんは好きですか？僕は大好きです。というわけで今回は、どうすればテニプリに登場する美女たちとお付き合いができるかを真剣に考察していきたいと思います。早速参りましょう。ゆうさきさくの。さくのちゃんは龍馬くんのものなのでダメです。投稿者はキャラ推しよりも CP 重視のオタクなので、予策に割り込んでいくようなことはできません。見てるだけで良いです。いいな、見てるだけで良いのです。僕は青春学園の校舎になって推し活を見守りたい。お坂田ともか。ともちゃんは龍馬様親衛隊の会長であり、龍馬くんに強い憧れを抱いていますが、予策前提と仮定するのならば、ともちゃんはフリーになります。彼女は自分の恋路よりも親友の幸せを願うタイプの女なので、ほぼ間違いないでしょう。ならばそこが狙い目かと思われますが、そんなことはありません。このタイプの子はなんとなく彼氏ができてなんとなく結婚するタイプなので、オタクくんにつけ入る隙はありません。理想を抱いて溺死してください。立花あん。あんちゃんは不動峰部長立花吉平の実の妹です。ならば兄貴に気に入られることができればと考えられそうですが、それは浅はかです。そもそもあんちゃんには神尾くんと桃城くんとの三角関係があります。作内公式 CP の行き先を見守るのはオタクの義務であり責務。そこに乱入するなどありえないです。諦めて不動峰中のコート整備に従事してください。柴沙織。柴さんは月刊プロテニスの社員で、中学生たちの試合をよく取材しに来てます。彼女は手塚くんに対し目をハートにするなど若干怪しげな行動が見られますが、仕事には責任を持つタイプと見受けられるので、まず中学生では攻略不可です。ならば大人になってからアタックしようとなりますが、雑誌編集者勤めといえば立派な大卒社会人。比べて投稿者は中卒不老者です。同じステージに立ててすらいません。月刊プロテニスを食べひっそりと生きていきましょう。越前七子。七子さんは龍馬くんの親戚にあたる女性で、今は龍馬くんの実家に下宿しながら大学生をしています。おそらく七子さんは誰とでも優しく接し、多くの勘違いくんを生み出してきた魔性の女です。しかしオタクくんに対してだけは違います。チビデブハゲの三連コンボを誇るオタクくんは、同じくクーネル遊ぶの三連コンボであるうまるちゃんが裸足で逃げ出すレベルの化け物。おそらく話しかけた瞬間にドン引きされ、七子さんの友人たちの手により学内で孤立させられ、大学を中退することになるでしょう。藤由美子。占い師である由美子さんは、あの藤修介くんと裕太くんの実の姉です。優秀な遺伝子を誇る藤家の家系にオタクくんを接触させるわけにはいきません。公約することは犯罪です。同じ空気を吸うことすら失礼に値するので、地球で息をするのもやめてください。北園琴葉。琴葉ちゃんは北海道椿川学園テニス部のマネージャーです。全国大会時には事故を敗退に追い込んだ老帝のキングに魅了されメス猫と化しますが、その後おしたりくんに鞍替えした夢主の化身です。おしたりくんを相手に一生懸命恋愛をする彼女は大変尊いので、邪魔するのはやめておきましょう。アストリッド・ターナー。アストリッドさんはドイツ代表ビスマルクさんの彼女です。原作を読んでいる方ならご存知かと思われますが、この CP はマジで尊いです。海外制裁推しであるビスマルクさんの幸せが投稿者の幸せです。稲妻イレブン、今日の格言。オタクの恋心はただの罪である。以上。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと感じていただけた方はチャンネル登録と高評価クリックをお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。